愛の KUAN タオシェンユアンビライホホーリーテンプル概要。愛の KUAN タオシェンユアンビライホホーリーテンプルの紹介は簡単です。建物の外観。ツツシンパビリオンとメイトレアガーデン。テンプルドア、5セージテンプル。近くにシーティーズビレッジジェンアンテンプルがあります。国立台南芸術大学。ウーシャントゥ貯水池風景地区。天国のプラットフォーム、吊り橋。フロア12345及び。地下室とキッチン、ダイニングルーム。5セージテンプルが建設中。5つの偉大な菩薩を奉献する。2009AD に完成し、使用を開始しました。教会の真実を発展させるために、外国の寺院。タオ社会のキャンペーンの写真。友情を訪問してリンクするには、お祝いの活動。重要なウェブサイト。先を見据えて、タオ社会の概要。ビラの風景は世界のおとぎの国に似ています。有名な商品名はポルオミ。特性、反射。イホホーリーテンプルは、建築物の製造を申請することが合法です。建物はとても壮大です。建物の外観は中国の伝統的な宮殿タイプです。それはタオメンバーによって設計され、誠実で同心円状に確立されました。ツツシンパビリオン、マイトレーヤガーデン。フィリピンのダオメンバーの寄付によって建設されました。真実を入力する扉と賢者を選ぶタオ社会。寺院の扉と歌のペアの特徴。期待、聖なる地域と賢い人の場所。3600人の賢者、48000人の賢者がここにいます。5件神殿によって封建された5つの偉大な菩薩。偉大な愛、偉大な思いやりのある心、偉大な知恵、偉大な願い、偉大な行動の菩薩と名付けられています。近くにシーティーズビレッジジェンアンテンプルがあり、国立台南芸術大学、ウーシャントゥ貯水池風景区、天国のプラットフォーム、吊り橋。イホホーリーテンプルの作成者は、チャン上級長老、亡くなった後、JUSTICE の GUARDING の GREAT の IMMORTAL と名付けられました、です。彼の故郷は石天町シーティーズ村です。1階の総合宮殿にある大きな木彫りのブッダ。何千年も前の超自然的な木で得られています。弥勒仏、住香仏、石種類院菩薩。彼の大長老の歴史的行為の家。創設者、弥勒菩薩、チャン総主教、スエン総主教の写真。チャン・チオウシェン大長老と名付けられた真意の3人の賢者の写真。とグランドシニアエルダー彼とシニアエルダーチェン。国内外の聖なる寺院、タオ社会のキャンペーンの写真。賢者の講義、遺物。1階には読書系の教室があります。伝統音楽教室の教室。船員コーラスグループ教室。4年生の大学セクションコースのインマインクラスの教室。タオドゥ・サットラクラスを実施するには、子供の読書系の先生のための育成の講義。大学セクションの真実の英語研究のクラス。64世代の巨匠を啓発する道の決闘の木版画。オフィスと友情ホール。多くの人の愛と願いのいい方集会。1階の外観には、道社会の文化のペアの歌が含まれています。先天性の母、全能の神、と交際する9匹のドラゴンとの彫刻。そして超自然的な亀とドラゴンホースの彫刻。真実の言葉と人々に善行をするように忠告する写真。フロア2345両東側と西側のウィングルーム。忠誠心、親孝行、慈悲、優しさ、信頼、義、調和、平等を備えた8つのユニット。各タオ送信マスターにはトイレがあります。地元のタオセミナーでのクラスのキャンペーン順序のカタログ。AI の SHIANG ユニを参照してください。LIOU の TZU タンジングのクラス、文化的エチケットのクラス。チャンチン、大人、読書経典のクラス。
子供の読書のクラス経典、啓発のクラス知恵。助けるための合成のクラス、菜食主義の才能のための最高のグレードのクラス。スピーチトレーニングのクラス、ベジタリアン料理のクラス。AI の SHIANG の VEGETARIAN マテリアルのグループ、リサイクルリソースのグループ。タオ事件、幹部研究。世界、東南アジアと南アジアのインドでタオ社会を発展させるために、愛のキャンペーン、タオを受け取るために人々を連れてくるために、彼らを助けるためにいくつかの家族を訪問し、緊急の必要性を提供し、貧しい人々を救うために、2階の背中の半分は図書室です。3階から4階には先天性の大きな聖なる宮殿があります。像のニッチの中心に20の大きな言葉があります。5つの宗教、キリスト教、道教、儒教、仏教、イスラム教の宗教的教義を表すため、儒教が主要です。そして天の母、全能の神は真の支配者です。5つの宗教の統一の象徴。寺院の中には柱と歌がペアであります。大きな鐘型の構造物の上部、朝の鐘は人々を目覚めさせるためのシンボルです。経典、聖ブッダ、天と人のクラスを一緒に開催するには、ベジタリアンタレント教育のためのクラス。ダンマヘリテージサンタはここで開催されていました。3から4階の廊下には、創始者、弥勒菩薩、チャン総主教、スエン総主教、ユアンジャンダレンの賢明な講義と寺院文化の彫刻があります。円形劇場があります-4階にモダンな視聴覚ブリーフィングルーム。青年期の精神的成長キャンプを実施する。コンピュータと情報の専門知識の教育はここで開催されました。エバーグリーンクラス、旧正月野心クラス、年末悔い改めクラスを開催するには、共同啓発知恵のクラス、JR シャン、完璧を達成するクラス、アゲインアワッケニングクラスの教室があります。地下室での4年生の大学セクションコースのゴールデンクロッククラス。地下にはモダンなキッチンとダイニングルームがあります。スーパーナチュラルドラムブランディッシュライオンチーム。夏、大学、高校、トレーニングスクールの冬のキャンプを開催するには、ライダートレーニングキャンプ、コミュニケーション大学セクションの軽いキャンプ。偉大なフランチャイズ研修生がシーズー村の通りを一掃します。リオ・ウジアに環境保護を行います。小中学校のサマーキャンプを実施する。そして、ポストヒルでキャンプファイヤーイブニングパーティーを行います。重要な活動は聖なる神殿によって行われていました。1階の総合宮殿の式典が使い始めました。3階の先天性宮式典が始まりました。聖なる神殿の就任式が行われました。10月20日、2002AD。91年 R。O.C。母の日への感謝祭を示すために、チャン総主教の恵みに感謝と記憶を感じるために、中秋節でのスエン課長の美徳、徴用祭りで高齢者を尊重する、3世代のタオ開業医を認識するために、菜食主義のタオのメンバーである一つの屋根の下に住んでいる。になったタオ開業医を認識するために、50年前のベジタリアンタオメンバー、大人の大規模な最適の読書経典テストアセンブリを実施するには、小さな最適とマイトレイヤガーデンで歩く。タオのメンバーは、住人の人々の大規模な読書経典テスト集会に参加しました。世界で8月21日、2005AD に愛の KUAN タオアッソシアチオンによって実施されました。94年 R。O.C。愛の KUAN タオアッソシアチオンの会員代表者会議が開催されました。4月15日、2006AD。95年 R。O.C。のイホホーリーテンプル。タオのメンバーは、宗教文学の国際学術セミナーに参加しています。
9月の元里市大学での生活、2006AD。95年 R.O.C。ヤング山地域の空軍士官学校の第一神話の3つの宝物を求めました。2月6日、2009AD。のシェン・ユアンビラ一貫堂の愛の KUAN タオ、98年 R.O.C。タオのメンバーは、10人の人々の大規模な読書経典テスト集会に参加しました。世界で8月に愛の KUAN タオアッソシアチオンによって実施されました。2009AD。98年 R.O.C。友情を訪問してリンクするには、南地域のタオ送信マスターの友情をつなぐ。壮大な先輩のフンジェンチェンとビンカイガウがここに来ていました。J.I. トゥルーディビジョンユニットのタオメンバーがシェン・ユアンビライホホーリーテンプルを訪れました。11月24日、2002AD。91年 R.O.C。の愛の KUAN タオのすべてのタオメンバーの友情を結びつける。肉体的、精神的な宗教的旅は、タオのメンバーによって行われました。11月7日、2004AD。の愛の KUAN タオジャフアカウンティ支部、93年 R.O.C。身体的、精神的健康の文化講義は、愛の KUAN タオの台南県事務所によって行われました。大学部のタオメンバーの友情は、イーホユニットとチュエンヤンユニットによってリンクされていました。タオのメンバーが山で愛の KUAN タオの大規模なタオ社会を訪問しました。高尾県 LIOU の GUEI 町のシェンウェイ治安隊と名付けられました。タオのメンバーが台南県南花町のバウグアン神殿を訪れました。バウグアンディビジョンのタオメンバーがシェンユアンビライホホーリーテンプルを訪問しました。XING の I ディビジョンのナーンシングユニのタオメンバーがシェンユアンビライホホーリーテンプルを訪問しました。フーチェン、台南市のタオメンバー XING の I ディビジョンのユニットがシェンユアンビライホホーリーテンプルを訪問しました。愛の KUAN タオのカレン県支部のタオメンバーがシェンユアンビライホホーリーテンプルを訪問しました。7月 2007AD。96年 R.O.C。YILAN&TAIPEI のタオメンバーがシェンユアンビライホホーリーテンプルを訪れました。いくつかの場所のタオメンバーのバスチームはしばしばビラを訪れました。タイのタオメンバーが10月 2007AD。にビラを訪れました。96年 R.O.C。台南県警察の退職者は 2007AD にビラを訪問するためにシェン会長に率いられました。96年 R.O.C。タオのメンバーは、ヒロケータオアフィアセンターとファイーカンクの仏殿を訪問しました。2月22日南東県にて 2009AD。98年 R.O.C。教会の真実を発展させるために物質活動外国の寺院の写真、タオ社会。外国のタオ社会を発展させるために、愛の KUAN タオを9カ国に送信しました。東南アジアのベトナム、タイ、シンガポール、フィリピン、マレーシア。南アジアのインド、香港、オーストラリア、など。多くの国が愛の KUAN タオアッソシアチオンを設立しました。例えば、中華民国、米国、カナダ、インドネシア、タイ、日本、など。その上、世界愛の KUAN タオ本部があります。重要なウェブサイト。賢者の講義に従うために、タオを育てるのに古代であり、タオを広めるのに科学的である。真実を促進するために、コンピュータ情報技術のウェブサイトによるタオ。時間とスペースの制限を超えて学習リソースを提供する。インターネット検索ウェブサイトを使用して 000IKT と入力すると、それが見つかります。
ご珍長老の偉大な美徳に感謝します。彼が土地を買うために生きていて、人々が歩くのにケチではなかったとき。道の社会の文化写真をデザインした上司長を尊敬する。そして、この良い場所でコミュニティと友達になるタオのメンバーのための5聖ジテンプルの建設。シェンユアンビライホホーリーテンプルのリンク電話。0-6-6-901992066-6900008。19シーズ村干拓台南市。リソースを共有する大規模なミロクタオ社会へようこそ。ビデオをご覧いただきありがとうございます。初版、9月 2007AD。96年 R。O.C。台湾語の初版、8月 2009AD。98年 R。O.C。ヤングシャン地域の空軍士官学校の第一神話の3つの宝物を探しました。2月6日 2009AD。のシェンユアンビラ一貫堂の愛の KUAN タオ、98年 R。O.C。IKT 台湾の台北での素晴らしいアクション、2011AD。100年 R。O.C。中国語と英語のキャプションを比較する初版、8月 2013AD。102年 R。O.C。イホホーリーテンプルオーチェストラパフォーマンス。マスターティーチャーのチンティングチオウに感謝します。メンチアウワングは、国立台南芸術大学を卒業してくれました。EKT テレビと入力して、ウェブリンクを検索して見つけてください。このメリットを喜んで提供することで、あらゆる場所で人気を博します。私たち全員と生き物はすべて完全にブッダになります。ウェブリンク